わらないところをうろつくんじゃない。怪しげなおじさんについていってはいけない。人さらいに気をつけろって足切られて売り飛ばされるぜ。なんであんなもんにコロリと引っかかるのか。どっからどう見ても普通じゃないあのシャツを見ろ。人さらいに気をつけろって足切られて売り飛ばされるぜ。神の見えざる手なのか。なおのことはない人間の仕業。とか信じないのお話どころじゃない。紛れもなくそれは初めからそこにあろう。人さらいが狙ってる。もう二度とお家に帰れなくなるぜ。柔らか帯にそれ相当の価値があるのなら悲しみにもそれ相当の価値があろう。人さらいが狙ってる。もう二度とお家に帰れなくなるぜ。悪魔の甘い誘惑が神の怒